花沼とガーデンチャンネルです。私、植物を育てるのが大好きなまっちゃんです。以前の動画でですね、休みの日に、ダイヤの球根を掘り上げしましたっていうお話、したんですけども、今日はちょっとそれ持ってきましてですね、おお。でっかいのが取れましたんですね。まあ、こんなものもたまには、取れますよということで、ぜひご紹介したいと思います。ちなみに、ダリアの掘り上げは、年明けてから掘り上げたんですか？私は遅れちゃったんですよね。だ、ああ。本当は、まあ、11月の終わりぐらいになって、葉っぱがこう枯れたらですね、なるべくこう寒さ、厳しい寒さ来る前に、掘り上げるのが一番いいんですけどもね。そうですよね。本来、寒さ弱いし、やそうっぱなんですりよ植えっぱなしにしちゃうと、負けちゃう可能性あるんで、本来やれるなら早めに掘り上げた方がいいですよそういうね。ことですね。だいたいまあ、ダリアのね、こう、うちの球根作ってくれてるダリアの産地でも、12月には掘り上げしてますんでね。だいたい11月から12月ぐらいに、かけて掘り上げしてますんで。なんで、今年はあくまで暖かかったから良かっただけで、普段もしね、ですね。今年掘り上げられる方は早めにね、そういうことです。年内に掘り上げてくださいということですね。そうですね。はい。もう私掘り上げたのがもう2月入ってしまったんですけど、一番寒い時ですんでね、下手したら、寒さに当たるとこれ球根、腐ってしまったりしますんで、本来はいい時期じゃないんですけど、今年まあ暖冬っていうことでかなり私も、安心してましたのとですね、他の植物手入れするのに、忙しかったんで、ついつい遅くなっちゃったんですけど、それではですね、ちょっとこう、ご覧いただきたいなと思うんですけど。ちょっとこれ衝撃でした。これ分かります？これ私の手ですね。めちゃくちゃ大きい。スマホですね。分かります。めちゃくちゃ大きいです、大きいんとりですあえよず。ね。大概ですね、お店で買うのってこれぐらいのサイズなんですけどもね。で、私もまあこれぐらいのサイズのものが、7つ8つ取れればなというふうにこう期待してたんですけどね。数はそんなに取れてないんですけこれど。なんですか、この枝分かれしてるのね。これがね、不思議ですね。これがまあ、なんかおかしな形になっちゃってるんですけど、おそらくこれは芽出ませんのでね。そうね。芽はもうここからしか出ないね。この頭しそうか。ですね。こっちのね、頭ですダリアって結局こんだけあるんですけど、この頭の部分に芽がついてるんで、これも。ここからしか出ませんよ。これもだから。そうですね。これもこんなおまけがついちゃってるんですけど、これも芽はないですないでね。すよね。ここにしか芽がないんで。そうですね。株数多く見えるけど、実際咲くのはこれ多分そうですね。3つ。3芽だけですよね。3つしかこれね、出ないんで、ちょっと数は取れなかったなと思うんですけど、まあ数が取れなかった分、えらい太ったのかなと、こういうふうに思っております。これに1時間かかったと。そうなんですよね。球根がポロッとこう、なんていうんですか、茎から取れてしまうことがよくあるんですからね。そうすると芽の部分なんかも一緒に取れちゃったり、してですね、芽なしの球根になっちゃったりするもんですから。で、できればこう、そっくり、そのまんまの状態で掘り出したかったもんですから。まあ、遺跡の発掘みたいな感じで、少しずつ、土をどけて、掘ってたわけなんです。まあ、そういうわけで、ダリアの球根、こんなのが取れましたというご紹介でした。それではですね、今日ちょっと今まで球根のお話をずっとこうしてきたんですけど、まあ、ちょっと趣向を変えまして、宿根草ですね、たまにはしてみたいなと思いましてですね、まあ、ガーデンチャンネルの方、いろいろ宿根草載ってるんで、いろいろこう検索してたらですね、私の大好きな花がちょっとこう出てたもんですから、ちょっとそれをちょっと語りたいなと思うんですけど、で、私の大好きな植物の、まあ、一つなんですけど、ホタル袋っていうのが、これあるんですね。で、花の山とガーデンチャンネルでは、名前はカンパニュラというね、
あの学名を使って、掲載、してますけども、でカンパニュラでこう検索していただくと種類いろいろあります。あのカンパニュラって非常にこう種類が豊富ですのでね、こんな草丈のこんな低いものから切り花向きの60センチ、70センチ、80センチという高くなるもので、非常にこの品種の幅が、広いわけで、で、花の大和の方でも、いろんな品種扱っているわけです。で、その中で、まあ、和名で、ホタル袋がですね、二品種ちょっと、いいのが載ってたもんですから、まずぜひその、ホタル袋の話したいと思うんですけど、で、ホタル袋っていうのは、まあ、もともとね、日本のこう、野山なんかに、生えてる植物ですので、まあ、日本の気候によく合う植物なので、非常に育てやすいっていうのが一つですね。で、ホタル袋が生えてるところって、北はもう北海道の南部あたりから、ずっと本州、四国、九州と、もう幅広いところに、生えてますので、もうそれだけ、まあ、寒い地域、暑い地域とありますけども、幅広い温度帯にこれ、対応できる、非常に、有能な植物です。で、よく増えるっていうのもですね、これ一つの特徴であるわけですけども。で、ホタル袋っていうのは、まあ、名前が、まあ、ホタルの名前ついてますけども、まあ、ご存知の方はご存知かと思うんですけど、こうね、釣り鐘状のこう、提灯みたいなこう、お花がぶら下がって、風が吹くところがね、プランプラン揺れたりしますけども、大体、お花が咲くのが、6月から7月ぐらいになります。で、ちょうど6月ぐらいっていうのは、ホタルが飛び始める時期ですので、昔の子供たちは、その、このホタル袋のお花の中にホタルを入れて遊んだっていうね、まあそういうとこからこうホタル袋っていう名前が来てるわけですけどもね。まあ一つのこれは説ですけども。それで、ホタル袋っていうのは、まあ、春、なんていうんですか、地面からこう葉っぱが出てくるわけですけども、葉っぱ2種類ありましてですね、地面から直接出る葉っぱと、で、ピューッと茎が伸びてきて、茎から、茎についてる葉っぱとこう2種類あるわけですけども、はじめ地面からこうね、ちょっと幅の広い、葉っぱなんかがこう、茎のない葉っぱですね、地面から直接葉っぱが出てくるんですけど、だんだん気温が上がってくると、茎、まあ、つぼみをつける茎がこうニューッと上がってきます。で、この茎もですね、まあ、最初はまっすぐ伸びるんですけど、お花が咲く頃になると、こう、ちょっとこう、釣り竿をですね、釣り糸されたこう竿のように、ちょっとこう、上の方で、こう、カーブするわけですね。ちょっとこう、風情のある、こう、生え方するわけですけども。で、先ほどお話ししましたように、ホタルが飛ぶ6月ぐらいから、これお花をつけるわけですけども、次から次へとつぼみつけてくれます。非常に花つきがよろしいです。で、こまめに花を取ってあげると、次々とこれ、つぼみまたさらにつけようとしてくれるんですね。で、まあ私もお家でホタル袋って育ててるんですけど、しょっちゅう花摘みしてたらですね、まあ、6月、7月、8月ぐらいまで、これ咲いてくれてます。で、今、この、花の大和のガーデンチャン、ごめんなさい、オンラインショップで、販売されてるホタル袋は、ホタル袋の中でも、サラストロっていうね、カンパニュラサラストロっていう、濃い青紫の品種が、これ、掲載されてます。で、もともとホタル袋っていうと、まあ、赤紫っぽいのとか白っぽいのが多いですね。よく夏に山の方に行きますと、山のこう斜面だとか、道端なんかに、よく咲いてるのにこう出会いますけどもね。だいたいピンク、または白がほとんどですね。こうね、自然で生えてるのもですね。
特に関東の方は、その赤系が多くて、関西の方なんかは白系が多いなんつって、こう聞くわけですけども。昔はなかったんですけど、最近、他の、カンパニーだとこう、交配させましてですね、青紫の品種っていうのが、これは交配によって、できたわけなんですね。もうだいぶ前ですけど、そのサラストロが出た時には私、非常にその、花色のまあ珍しさと、花色のこう美しさでですね、出た時にはもう買って育てたんですけど、今はもうちょっと、家にはなくなってしまいましてですね、当時、同じように植えたこう赤バラだけがですね、もう今、家で大繁殖してですね、あっちこっちでこう、咲いてるわけなんですけども。で、ホタル袋っていうのは、まあ、株でね、これよく増えるんですけど、ちょっと面白い、増え方、するんですね。で、今年、こう、これから、葉っぱが出て、お花を咲かせて、まあ、だいたい6、7月咲いて、まあ、秋、遅くなってくると、これ枯れるわけですけど、地上部がこう、ね、枯れた、その親株というのは、死んでしまうわけなんですね。今年咲いたその株っていうのは、冬には死んでしまう。で、もう来年はこれもう出てこないわけですけど、その代わり、子供の子孫を残すわけですね。で、ホタル袋っていうのは、地下茎で増えます。で、親株は死んでも、たくさんこう、自分の周りに子供の、株ですね、地下茎がこう伸びてきて、春になると何本もこの子供の株が上がってきます。ですので、咲いたお花は死んで、またそこから横に伸びて、新しい芽を出すということで、結構地植えなんかしてますとですね、年々こう芽が出てくる場所が、変わってきます。うちでも勝手に種から飛んで、地面に生えてるのなんかあるんですけどね。毎年こう芽が出てくる場所が、ずれてって、行ってます。まあ今はちょっとお話、種からって言いましたけども、種でよく増えるんですね。だから、株で増える、種で増える、まあ、二つの増やし方が、あります。まあ、非常にね、暑さ、寒さにも強いですんで、で、割とこう、まあ、日陰の植物っていうふうに思われる方もいらっしゃいますけど、割と日向大好きです。まあ、真夏の暑さだけですね、ちょっと葉っぱ、傷んだりしますので、そこだけ気をつけていただければ、非常に夏越しもしやすいです。冬の寒さもへっちゃらです。ですので、ぜひね、丈夫ですよということでおすすめしたい、お花です。で、オンラインショップの方では、その、青紫のこのサラストロっていうのと、あと同じような、ので、白バラの竹島っていう品種を扱ってます。オンラインショップの方で扱っているのは2つとも、品種名付きで、売ってますので、で、まあ、ちなみに竹島っていうのは、まあ、韓国の方のこれ、原産のホタル袋なんですけどもね、ちょっと珍しい、2種類。揃ってますので、青紫と白とこう、一緒にね、植えてみたら、その、堆肥なんかでも、こう、綺麗だなと思いますので、ぜひ、育ててみてください。私、大好きなお花です。はい。そうしましたらですね、今日のお話、ちょっとでも、ためになったなと思われましたら、チャンネル、登録と、グッドボタンの方、よろしくお願いします。オンラインショップの方では、続々と、新しい商品が掲載されていますので、ぜひご覧になってください。それでは、はい、管理場所をちゃんと説明した方がいいんじゃないですか。あ、はい。まあ、先ほどもちょっと日当たりのことを言ったんですけどね。まあ、基本的にホタル袋っていうのは、日向を好みます。お日様は割と好きです。でただし、夏の朝だけがね、ちょっと最近の日本の夏ってこう異常な日差し、暑さですんで、夏だけちょっとこう日陰にしてあげればですね。そこですよね。暑さに弱いんですよね。そうですね。まあ弱いというほどでもないんですけどね。結構、
負けるところが多いみたいだったんで、ああ、そうですね。なんか注意してもらいたいですよね、そこだけは。そうですね。その真夏だけ気をつけていただければですね、非常に丈夫ですので、よく増えます。まあ、ぜひとも、育ててみてください。はい。すいません。はい。ありがとうございました。